怖い。ちょっとやって。あ、なんかでもすごい料理似合うわ。料理一番とか料理よ。私好きなやつはそれ、あのなんかあのダーンってやるやつよね。あのダーンもういいっつって変えるやつやんな。かわいい。チョコレートバラーンみたいなの。はい、どうも、ニダガーベニチャンネルでーす。ということで、今日はね、なんかチョコレートを作っていこうかなと思ってます。チョコレートといえばバレンタインデーということでやっていきたいと思います。はいはい、今日英語は大丈夫ですか？恒例のやつは大丈夫ですか？ OK! Okay, we try to make the chocolate for Valentine's Day! Yay! はい、じゃあ作っていきたいと思います。お願いします。まず、はい、なんかお湯はもうなんかあらかじめ用意されてるんで、そうですね、温めてもろて、ほんで、いや待って、チョコの量多ない？まあだって肩がさ、すごないこれ、待って、なんかチョコレート工場でも始めんのぐらいの量やで。こちらの肩に流し込んでいただこうかなって、見せてもらっていいですか？ちょっと待って作った、うん、これ白熊氏が DIY しました。だってもう思いっきりここボンド、うん、ボンドで貼り付けた、そう、もうついて、イエーイ、あ、イエーイ、いいですね、寒いですね、これは可愛いわ、いいっていうぐらい、まあもう顔が入るぐらいの、はい、大きさのチョコレートの型、うん、しかも作ってますね、これはフロムスクラッチです、はい、はい、手作りです。手作りです。すごいね、私こんな大量のチョコ初めて見たわ、うん、なんかこれ食べたら死にそうやね、全部鼻血出るな。でもなんか私言ってそんな普段なんかチョコレートそんなに普段実は食べへんというか甘いもの、甘いもの甘いものそんなに食べへん。まあこれ作って誰が食べんねんっていうね。あげた人いるんですか？あげたい人いるんですか？うん、あげたい人は、まあ、いなくはない、あ、いなくはない、うん、いなくはないけど、うん、でもなんかね、チョコレート好きかな。あ、ちょっとまだ分かんない関係ですね。うん、ちょっと分かんない関係まだそこを好きかどうかまでは、そういう好みとか分からへんぐらいの遠い関係やけどみたいな感じか、気を破って、うん、はい、はい、じゃあ湯煎していきます。はい、でもさ、なんか思うんやけど、チョコレートってさ、うん、なんか私小学生の頃、うん、手作りしたのが最後なんですけど、俺、うんうん、チョコレートってもともとあるもん溶かして、うん、また固めるだけやん、うん、それみんな思ってるからじゃあちょっとどうする、こういうバナでも昔のさ、言うか。まあだからなんかずっと子供の頃からこのチョコレートをね、なんかあの溶かしてでまた固めて、うん、であげるわけやんか、うんうん、でもなんかそれって手作りっていう感じになるなっていいのかなってすごい思ってたんやけど、カカオ豆から作れってこと？とか、いや、とはいえだってもともとあったチョコレート溶かすだけやん、だから味なんも変わらんやん。なんならちょっと劣化してるからな、余計なそうやろ、そうやろ、うん、で、だからなんかそこは愛情みたいなところ、愛情の、まあ、プラスアルファで、まあ、カバーできるけども、これを果たして手作りチョコと読んでいいのかな。それはでも言っちゃってるからね、世間では手作りチョコって、もうすごいよね、なんかそのそれを手作りと読む感じとかね、まあ、そうなんかもうあっちゅう間に踏んで、うわ、なんか食べてきた、あの一回写して、はい、あっちゅう間にだいぶ溶けていい感じ鹿の鹿の点、いや、あの完全に一致してるけどまあなんかあんまり料理番組やったらそういうこと言ったらあかんのかなっていろいろ考えながら思ってたよね。はい、なんかバレンタインのないんですか、エピソードは。バレンタインで、あげたのがね、小学5、6年生の頃とかなんですけど、出会う前ですね。ああ、そうね、だからその時はね、小学生の時に好きな、あの、おぉタイミングよ、なんかね、くしゃみ1回って思われてるらしいですよ。思われとんな、うん、
モテるからな、なんだかんだ。そうやねんな、なんかモテちゃうから、うん、やっぱりね、次から次へさ、モテるなと思って。じゃあ告白したのはもう小学校の時が最後ですか？そう、で、その時はなんか好きな人がいて、で、友達、まあ、その時のね、友達がいて、で、友達の家でチョコレート作って、で、持っていくっていう、その友達と一緒にその私の好きな人のうちに持っていくっていうことをね、うんうん、やろうっていうことで、夜作った後にね、その家の近くに住んでたから一緒に持ってったんですよ。実はずっと前から好きでしたみたいな感じで。そうそう、で、友達はその時こう隠れて見てて、うん、で、ずっと前から好きでしたみたいな感じでチョコレートを渡したら、なんか一応そのもらって手紙もなんかつけて、で 渡したらなんか ありがとうって感じで受け取ってくれたんやけど、なんか気持ちは嬉しいけどごめんみたいな、振られたね、ごめんって言われて、で振られて、その日の夜にその友達の家でパーティーやったんですよ。もういいね、はよやらなかった。ちょっと言いたいことまだある、残ってる。ああ、じゃあ流し込みますね。ああ、私なんか流し込むか喋るかどっちかしかできひんから。分かった、流し込んでいい？じゃあいいよ、全集中。あったらいいよ。あ、でもちょうどいいぐらいかな。おー、いい感じ、いい感じ。あれ、めっちゃ美味しそう。ちょっと待って、ほんまに足りる？いや、でもあんまり分厚くしすぎると硬いのって噛み切れへんってなるから、薄くするぐらいが多分ちょうどいい。ちょうどいい、ちょうどいい。集中。めっちゃ美味しそうやねんけど。いい感じ。いい。はい。はい。ちょうど。でもこれ、あ、ベストベスト。うん、ベスト、薄めのチョコ。うんうん。ちょっといい？ほんで、私のね、その好きな人に告白して振られた後にね、うん、友達の家行って、うん、パーティーやってたんですよ。まあ料理作ってくれて、うん、で、なんかケーキとか出してくれて、バレンタインデーからって言って、すごいなんかね、ご家族が張り切っていろいろやってくれたんですよね、うんうん、でももう私それどころじゃなくて、あ、振られたから、そう、振られたからもうなんか完全にテンションだだ下がりになってしまって、うんうん、でもなんか一言も喋らんくなっちゃって、せっかく言ってんの、そう、で、いや、一言も喋らんくなっちゃって、で、その友達がなんかもう気使ってくれて、なんか大丈夫みたいな感じでずっと言ってくれてたんやけども、なんかもうやっぱあまりに悲しすぎて、もう最後に一言、いや、もうなんかほんまに今日最悪の日やわって言ったり。誰に？友達？友達に。そしたらその友達が激怒して、なんか出してあげて、そうそしたらその友達がもう激怒して、いやいや、さ、普通さ、こんなになんかいろいろパーティーとかやってて楽しい雰囲気でやってんのに、なんでそんなこと言うのって言われて、なんかそこからそのことはちょっとキクシャ、いろいろ失ったなバレンタインの日そう、いろいろなんか大事なものを失って、あ、でもなんか人の気持ちをちゃんと考えなあかんやなって、一人っ子でこう育ってきて、相手のこう、相手がこれを言ったらどう思うんやろうっていうことをなんかちゃんと考えなあかんなって、なんかこう考える第一歩になる日やったって、なんか大人の階段を登ったなと思って、そっから気使うような性格になってもらった。うん、まあ、なんか今となってはもっと言っていこうって思ってるけど、うん、そうやな、今は今はってな、そう。ところで、これかなちゃん今何を、どうし余ったからちょっともったいない、うん、なんかまたこれ鹿のあれ、鹿のあれですね、完全に、はい、なんか思い出すさ、奈良公園でよう行ったよ、京都あれあれやもんね、なんか鹿ので思い出したけど、遠足とかな、やたらいいでしょ、いや、あれ結構怖ない？鹿わー来るもんな、なんか餌あげて、あー可愛いみたいなところで済まへんもんな、結構済まへん、だ野生やろ、割と凶暴、そう、でもなんか今奈良の鹿元気ないらしい。なんで？痩せ細って、観光客がさ、あー、こういうご時世やからな、鹿せんべいにさ、いつも甘んじて生きてた鹿たちやから、自分でこの餌を取るっていうのができるんだって。あー、なるほど、うもうだからそのもうもらうのが当たり前の生活をね、そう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 、してきてるから、なかなかね、お客さんが来おへんかったら鹿せんべいで生きてんのかな。そうやで、でも野生で何食べてるんやろね、葉っぱとか。え、鹿って何食べてる？でも草食でしょ。草食やろ、ネズミとか食べへんやんな。怖い、何その話急に怖い話出てきた、なんか あれよヤックル何食べてたっけ、
ヤックル米とか食べてない、こんな明日なんか揚げてたよね、米って穀物。ヤックル、ヤックル、ヤックルって可愛いよ、ヤックル可愛い、アスタカかっこいい。うん、いやなんかみんな言うよな、アスタカ、アスタカかっこいいと言っとけばいいと思ってる世の中の女子は。え、好きやろ、だってアスタカ。いやなんかちょっと正当派する。ハウルか、うん、私ハウル、私アスタカ。ちなみにかなちゃんと私はね、あの全然こう男子の、そう、男のタイプが被らん、そう、被らないから今まで仲良くしてこれてると思っている。 そう、ね、それは間違いない、絶対被らんもんな、うん、絶対、ってかもうその逆、真逆、真逆、あの意識高い系でなんかあの俺はできる男ですっていう感じをすごいやっぱ出してる感じの爽やかイケメンみたいな感じが好きよね。そんなことない、あんたダメ男好きね。基本的に。なんかこう、なんかな、母性本能をくすぐられる系というか、中性的なというか。儚い、うん、そう、それでいい。それこそハウル。いやだからあの、あおちゃん。ちょっと待って。いやあの白熊氏今ちょっと私の大事にしてるあのオウムの人形を倒しましたね。でな。うん。ほんまにしたい。ひどい。あ、ベニの牙さんが。でもなんか、まあ、自由にはなってる。あのなんかバミリが取れて自由。片足取れたやん。うわ、もうこれちょっと。わかる、もう片足取れて、まあでもなんか 音符はかろうじて加えてるけど、知らない。ほんまにひどない。それもまた人生、であのちょっとこれ抑えてる時間があまりにも長いねっていうことで、はい、ちょっとこの時間でねやれることをやりましょうということで、はい、何をやるんですか、かのちゃん、はい、この間に抑えながら、まあ、じゃあ蜷川ビニに100の質問、イエーイ。考える時間なし？なしで、いきます。じゃじゃん。お名前は？蜷川紅。その名前の由来は？蜷川美香さんっていうカメラマンさんがいらっしゃるんですけども、蜷川紅さん、蜷川美香さんが好きで蜷川を撮らせていただきました。はい。お誕生日は？9月14日。何座ですか？乙女座。何型ですか？ A 型。チャームポイントは？目。自分が思うあなたの性格は？のんびり。他人からどんな性格と言われますか？のんびり。自分の好きなところを。始める？数時間置いて固めたのがこちらでーす。はい、こちらでーす。じゃーん。じゃーん。じゃーん。危なかった前後な。はい。ということで、今日一日実はねずっと撮影してるんですけど、そうですね、あのねもうなんかあるよね、このピザちゃう。疲れたな。チョコレートがね固まって。こういう風な状況になるまでにね、ちょっとピザ頼んだり、はい、晩ご飯食べて、はい、まったりしてね、ちょっと進撃の巨人とかね、ゆっくり見ながらね、はい、やってたら、もう眠くなってきて、そろそろ帰ろうかみたいに、ね、なって、はい、寝ようかってなってたんですけど、まあ、ちょっとせっかくねここまでチョコレート固めるとこまで来たんで、そうね、ね、お、うん、これはアラさん、はい、アラさんもあるし、はい、チョコペンも準備できてるということで、ここから、アラさんをまぶして、はい、字を書いていきたいと思います。思います。はい、でさ、字って何書けばいいの？これなんか抱負でも、うんうん、好きな言葉でもなんかちょっとインパクトのある、うん、あ、なんでも新しい、特にそのなんか縛りはまあいいんじゃない、別に、okay、 自分らしいというか。じゃあじゃあかなちゃんもちょっとなんか次、ね、だし、うん、やらへん、じゃあちょっと書いていきたいと思います。ハサミ、はい、あ、ハサミこちらにありますよ。あ、でもね、このハサミ硬すぎて無理よ、ちょっと怪我する。
嘘やろ嘘やろ、怖い怖い。そんな細い腕でどうして、ちょ気をつけてな、ほんまに気をつけてな。意外と得意やね。うん、何色にしようかな、何色にしよう、もう固まっちゃうよ。何色にしよう、そうなん、お前の暇、あーあまじゃあピンク、ピンク、あ、いいよいいよ、かわいいかわいい。なんかこっち、にゃーって塗るとかどう。いや、もうそれは完成。あ、なんかすごいいい感じ、かわいい、これ。おー、かわいいかわいいかわいい、なんかセンス、センス、うん、センス、センスの塊でしかない。センスの塊やな。いいな、自己評価の感じで、素敵やで。うん、やっぱ自己肯定感って結構大事やと思う、なんか自分で自分自身を鼓舞していくことって大事だと思ってる。もう大人だったら誰も褒めてくれんから。そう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 、やっぱ寝る前に布団入ってから今日も自分頑張ったなとかってさ、やっぱ言ってたこと、やっぱなんか寝る前にそういう気持ちになって寝るとやっぱ全然次の日の精神状態とか違うと思うからさ、うん、なんかやっぱそういう習慣ついてきたよね、だんだんの。うん、そうそうそう、いいこと。これすごい可愛いよ、見て見て。あ、すいません、うん、センスでしかない。開けれるか、バカにし、ちょっとバカにしてるな。できまちゅか、できまちゅ。あ、できたできた。なんかさ、いつもさ、なんかペットボトルの蓋とかあかんくてかな開けてくれることとかあるよ、うん、甘えたらだけ、うん、何それ甘えたいだけ、甘えたいだけ、それはある。甘えたいもんだって、甘えたい、甘えたい、甘えたい、いつだって甘えたい、甘えたいって書けば甘えんぼクラブに行きたい甘えてるけどね、私に。そうね、なんか夜中に、夜中とか電話するもんな、明け方とかな。夜中ってか朝な、朝とか電話するもんな、4時5時とか、うん、かのちゃん、聞いてろくなことないから、その時間でも、まあ、その時間で起きてるのもかやじゃんやけどな、起こされんねんけど、たまに。もう、あれやろ、しかもいつも大体もうなんかあれね、もう寝るかなって時やな。そうそうやね、気持ちよく。そうやね、だよな、邪魔されてまうねんな。今話しかけたらあかんねん、スペインちゃんは一つシングルタスクやから。あれ、もう書き終わった？うんちょっとやばいなありがとう。達筆やな、なんか達筆ちゃう、なんか点々すればここ、なんか、ちょ、私達筆ちゃう、なんか結構か、うん、かなんかチョコに似合わずかっこいい字になったと思う、うん、筆ペンみたいなはい、じゃあ発表します。できました、じゃん。世界は残酷だ、そして美しい。あ、まさにね、最近ずっとこのなんかフレーズがね、ループしてるんですよ。進撃っすね。で、さっきちょっとね、進撃見てたんですけど、最近ほら、なんかファイナルシーズン、うん、ファイナルシーズンが始まってたんで、ちょっとね、おさらいしてたんですけど、うん、まあ、要は言いたいことは、なんかこう、打ちひしがれてね、なんか辛い夜とか結構あるじゃないですかね、生きてたらいろいろね。でもなんか残酷やなってほんまに思ってね、なんかこう、うん、世界は残酷やな、もう無理かもしれんなってね、思うけど、でもやっぱり朝起きてね、こう天気良くてね、朝ここでコーヒー入れてね、外見ると、ああ、でもなんかやっぱり世界は美しいなって、私結構一人でなんか言ってる時あるんですよ。うん、なんか言わん、言わん？言う時ない？ない。ない、うん、なんか世界ってやっぱ美しいなって思って、なんかこう涙出てくる時ない？うん、あんまない。なんか汚い世界ばっか見てるからなそれは綺麗な景色見に行こう、綺麗な最近そんな感じだった、うん、あ、最近汚い世界やった、汚い世界しか見てなかった。あ、こんな汚い、こんな汚い世界、汚い世界私は信じたい、私は。でもそれでも世界は美しいと信じていきたい、はい、っていう思いを込めて、はい、あとさ、ちょっとすごいやっぱこうデザイン性とかも見てほしい。なんかさっきからアラザがバラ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 しますけど、はい、まあなんかすごい個人的にはね、今ずっとこれが、このワードがループしてますということで、はい、はい、まあ、生きていきましょう、はい、たくましく美しく強く、生きていきたいと思ってますはーい、そのかなちゃんの本もなんか書いたりもしたの、ベニの本心の本を
書いてあるさ、見て、見るよ、じゃあじゃん駆逐してやる誰を誰を誰を駆逐するんですか、ね、これちゃくちゃ怖いこれ2個1、2個1じゃこれはカナが駆逐してやるって思ってるそれはもうあのなんかもうそれはもう皆まで言わないパターンなるほど、皆まで言わないパターンのやつですねでもちょっと進撃能なのでそう、そう、2人で進撃見てたから、ね、今完全に進撃のワードが残ってるな、うん、これなでも可愛くした、うん、いや全然可愛くないよ、こう怖いよ、駆逐してやるって言葉が全然可愛くないハート、うん、字もちょっとね、丸字でてかこれただのさ、なんかアニメ中毒やん、ただのアニメ中毒まあじゃあの、なんかこれどうしよっか、でもこのチョコせっかく作ったのスキピにスキピにあげるのスキピのめっちゃ嫌がられそうだけどな、こんなもんあげてもなんかスキピのポストに行くというのああいいね、いいねラップして、ラップして、うん、ラップするこのえ、これスキピの入らないかいけどそうね、じゃあなんかこれラップしてスキピの方あのポストにねポストに入れときますなんかこれがいいよ、うんはい、ということでね、今回はあのチョコ作りということでした、はい、ね、引き続き、高評価ボタンとあれちょっと私の方映してくれてるこれ、引き続き高評価ボタンと、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。お願いします。